ノゴメトのドルシトボゴリツァは、スロベニアのノバゴリツァをホームタウンとするサッカークラブ。クラブは1947年に創設された。1963年、本拠地をシェンペテルからスタジアム建設中のノバゴリツァへ移転した。同時に、ソルカンを本拠地とする NK ブラニクと合併し、FC ノバゴリツァに改称した。ブラニクは1918年にボルガクラブの クラブ名で創設され、第二次世界大戦後に NK ブラニクに改称していた。1971年から1991年の間は、ロゼラクラブのクラブ名で活動した。1968から69シーズンのスロベンスカのゴメとリーガで、クラブ最高順位の2位に入り、1988から89シーズンには3位の成績を残した。 1991年にスロベニアが独立宣言をしたことにより、1SNL が創設され、コリツァは創設時のメンバーに入った。1995から96シーズンに初優勝を飾り、UEFA カップに初出場した。1996年、スロベニアスーパーカップで優勝した。2000から01シーズンにスロベニアカップ初優勝。 2001から02シーズンには2連覇を達成した。スロベニアカップ優勝により、スロベニアサッカーの国内主要3タイトルをすべて獲得した。2003から04シーズンから1、SNL で3連覇を達成した。2013年、イタリアのパルマと提携した。2014年5月21日、スロベニアカップ決勝でマリーボルに2から0で勝利して3回目の優勝を果たした。 2018から19シーズンは9位になり、入れ替え戦でターボルセジャーナニーからに0から0で敗北してに SNL に初降格となった。出展中、選手の国籍表記は FIFA の定めた代表資格ルールに基づく。ありがとうございます。